こんちは。お守りとゴール武器の探索、パート6始めてまいります。今回も張り切ってお守り掘っていきましょう。まずは双剣レディアのサブタゲ回しです。いずれ別の武器種でも回していく予定だが、とりあえず今回は前回と同じやり方でいくよ。初手から達人14スロ2が出ていたな。採用はないけど希望が持てるものだった。スロあり最大が出ると手が止まりますね。スキルは置いといてテンション上がります。それにしてもお守り掘りは飽きる気配がありませんね。始めて1ヶ月経ちますけど。なんか気づいたら時間経ってるんだよねこの作業。発掘の自爆マラソンは頑張らないと進まないんだが。それに、この企画は登録者の反応がいいみたい。やっぱ 4G 民は魂の源泉を求めてるのかな。こういうの自分でやるのはしんどいけど、見てるのは楽しかったりしますからね。ウィンウィンなシリーズではあると思いますので、今後の当チャンネルのベースになる企画にできればと考えてます。そのためにも一生懸命掘っていいの出さないとな。本来の目的は装備更新だからね。というわけで、今回もあまたのディアブロスの背中が犠牲に。命があるだけありがたいと思ってくれな。急なロチクショー発言。やることも完全に流れ作業です。しかし実際、この方法は非常に安定感が高いです。サイズにより若干壊しやすさが変動しますが。それも麻痺が強烈にサポートしてる。隙を生じぬ二段構えだ。生産でやる場合はアイメラを使うみたいね。火力は心配だが、麻痺は取りやすそう。4G は生産の麻痺双剣がそれなりに強力。それもこの戦法にマッチしています。で、いきなりですが惜しいのが出てましたね。ダメ単6抜刀改心後っていう。スロさんだったら体験装備更新できてそう。なんか損した気分だぜ。よく考えたら明確な目標がないままやってんなこれ。立てても意味ないけどさ。一部のスキル以外、すべて同じ方法になりますからね。出てきたものを都度吟味するしかありません。これは発掘武器にも同じことが言えます。出たものに合わせて更新していく感じ。このランダム性の強さは 4G ならではって感じ。砲術オマが出たから邪悪装備組む、みたいなね。最近の作品ってこういうのあんまないよね。アーティアとかも武器種と属性は絞れるし。マム武器が近いですかね。またああいうの回したいです。ワイルズ MR、出るとしたらいつになるんでしょう。今年中には来てほしいですが。我々、普通にワイルズ MR には期待してるからね。えげつないエンドコンテンツで沸かせてくれ。極限も復活するならここがチャンスだ。4G 民ですら望む声は少ないだろうが。おっと、そうこうしてたら面白そうなのが出ましたね。火星と砲術は邪悪に合います。が、いまいち中途半端で使えなさそうですね。火星のポイントが低すぎて。3ポイントじゃ足りないんだよな。つけるとしたらプラス2まで欲しいからね。始めたてならまだしも、絶妙に役に立たないラインだったわ。火星の邪悪では対ティア用のクーネがありますが、凍傷か火星の最大が必要でしたね。先ほどは出たものに合わせてとか言いましたけど、結局スキルの汎用性がものを言います。通撃攻撃と凍傷達人、この2つが2大お守りゴールと言えるだろうね。我々のデータも未だに通撃力スロさんが現役だ。これが更新できれば世界が変わるぞ。体験は全特会レベルになりそうです。考えただけでワクワクします。凍傷は達人のほか砲術銃も欲しいです。やっぱソロならクーネだなと最近改めて感じてまして。ソロでラーやるならあれ以上の適任いないからね。ゴール発掘ですら叶わない気がするわ。もっとも、凍傷は不大間からは出ないから、ギルクへ回すしかないけどね。膝馬は武器以上に沼要素かもしれませんね。まともな性能ほぼ見かけません。鑑定数は毎回それなりにあるはずなんですが、不思議な要素です。そんなわけで、今回の作業もこれでラストだ。最後の錬金結果はどうかな。今回は前回よりかは見るものがあったかも。集中抜刀コンビには楽しませていただきました。が、残念ながら成果はゼロです。また次回頑張りましょうってことで。しゃあないね。狩りで気分転換するとしようか。よーし、狩りの準備していくぞ。今回はさすがに自爆マラソンはなしだ。あれはたまにでいいですね。ガチの作業すぎてやってるのがしんどいです。で、今回はまず総中根を持っていきます。最近やった探索の感触を引きずっております。例のディアブロクへの探索ね。詳しくは前回の動画を見てほしい。今回はアシュとラージャンの組み合わせだ。唯一育てたランスガンスのクエスト。見た目はリュウキソウとジェネラルパルド、騎士の槍っぽい重厚なものが触れますね。では始めてまいりましょう。先はラージャンからです。タイラーのコンは微妙に苦手だ。うまくいきますように。クエの構成はケイカは砂紫だ。ディア入りとしては理想に近いものだね。正直、なんで交換したか全く覚えてないんですが、貴重なディアーシュクエなんで気に入ってますね。ディア用に小耳がいるのがやや難点。ラー用の火力スキルが少なくなります。この装備なんて弱得しかないからね。真剣一体切って挑戦者入れればよかった。
ラーコンの注意点は無理をしないことだ。まあ邪悪と一緒だわな。総中魂は振りは早いものの後隙がでかいので、あと一発を我慢するのが大事っぽいですね。投機効果は攻撃範囲的にかなりだるいです。なるべくやらないでいただきたい。うまく銅を攻撃していきたいね。弾かれはダメージ的にも良くない。とりあえずさっさと極限解除したいな。エキスの問題があるからね。ここが 4G で少しコンが厳しいところですね。進撃が切れると絶望する相手が割といます。ダブルアップでも火力は十分ですが、不動効果がないと SA が極めて貧弱です。なんか空中で引っかかって解除した。久々に見たわこれ。ぶっちゃけ普通のダウンより隙短い気しますけど、絵的には面白いから、まあいいですかね。通常状態なら相性は非常にいいです。点灯狙いでひたすら足を狙いましょう。この時代の総中魂は手数武器の決定版だからね。何武器宿ってんのってレベル。他にも双剣はまだ強いけど、物理火力では相手になってないね。双剣は攻撃属性があるとかなり強いんですが、生産にまともな氷武器がないんですよね。クラウィスも強いですがペダンほどではないので、この差を埋めるのは非常に難しいです。総中魂の中で見てもペダンって圧倒的だからね。発掘は最高倍率以外の立場がかなり危うい。今回も手持ちの発掘と比較した上でペダンを選んでる。これってすごいことよ。一応1054のスムラマヒも持ってるんですが、ソロならぶっちゃけペダンでいいですね。また、ディア君は爆破ダメージが高めでして、その点でも適しています。もともと強い上に装備まで強い。そりゃ人気にもなるわな。さあ、5分張りになって移動してきたけど、ちょっと状況的にまずそうだなこれ。エキス切れと進撃切れと極限が重なってしまいましたね。このターンが非常に苦しい。極限中は速度が上がるので、白なしでは追いつけません。サイドステップでこかされて攻撃重なったりね。ここをどうしのぐかが鍵だ。というか、スキル積んでさっさと倒せばいいんだけどね。やっぱ挑戦者入りに組み替えようぜこれ。その場合心眼がなくなりますけど、慣れでなんとかなるでしょうか。ここまで来たら、あとは正直気合しかないですね。エキスは PS 動向の問題じゃないので。この仕様さえなければ、体験以外の幅広がるんだけどな。エキス自体取れないって結構やばいよね。チャークで瓶回収できないようなもんだぞ。武器種のコンセプト完全否定じゃんか。ラー君は赤が取れるのでまだマシな方です。ジョーとかひどいですよ本当に。さあ、これで解除は3回目となります。さすがにこのターンで倒したいが。次移動されると合流の危険があるな。煙忘れてるからひりつくぜ。無事弱ってはいるみたいなんですが、思いっきり合流しちゃいましたね。なんかラーがディアブロスにちょっかいかけてる。これでディアに見つかったら最悪だぞ。にしても、移動先がわからんのは困るよな。ラーみたく移動範囲が広いと特に。これ見越してペイントつければいいんですが、毎回忘れますね。ラージャン君お疲れのようです。極限に入る前に終わらせたい。ちょうどディアも移動してる。キネキレイ。よーし、終わった。なんか10分以上かかっちゃった。噛み合い悪いとはいえ遅いっすね。ディア戦で取り戻さないと。ではディアーシュ戦参ります。どちらかといえばこっちが本命です。ディアーシュって割と地味だけど、ギルクエではかなり両モンスだと思うね。まず耐久力が低めだ。体力はラーより少し多い程度だね。それでいて肉質が柔らかく、攻撃機会が多いです。先行当てれば腹下で殴り放題。当然極限化もしませんので、総合的には相当柔らかいと言えますね。原種と比べると天地の差だよね。とっつきやすさが全く違う。行動面も変な異常とか全くなくて優しめだ。先行が面倒だけど。それも正直先行で止めちゃえばいいですしね。かなりソロ向きなモンスターだと思います。さらに、掘れる武器の見た目もいいです。風流剣と鉄線とかいう黄金コンビ。報酬も結構いい方だしね。ブラキより枠数多いのはでかい。モグロ以外の欠点らしい欠点が見つからないモンスだ。強いて言うなら黒すぎて見づらいくらいか。恐竜化するとマジで真っ黒ですね。紫だと背景に同化して何してるかわかりません。あと、やばいと言っても油断は禁物です。足の削りダメージがかなり痛いので。気づいたら体力半分減ってるとかあるからね。攻めすぎない意識はこいつも変わらず重要だ。武器種は体験と総中魂が相性いいと思う。これらは腹を直接殴れるぞ。また、先ほども言いましたが爆破が有効です。耐性が普通なのにダメージが200あります。これは一般的なモンスの2倍のダメージ。2等クエならかなりインパクト大きいです。ペダントの相性は最高の一言だね。それこそ、下手な発掘よりよっぽど有効だぞ。大々エキスだけちょっと取りづらいが、最悪ノリを活用すれば無理やり奪えるね。こうして点灯を狙ってもいいですしね。結構好き勝手させてもらえます。この子を見てると、原種の変わりようが浮き彫りに、あそこまで凶悪になるとは。
アイテム効かないのが相当やってるよね。音爆はまだしも、先行無効がやばい。極限さえ解除すれば先行で楽できるが、それ言ったら全極限そうだからな。幸いなのは解除値が高くないことですかね。恐竜化の解除も最も軽い部類です。原種のクエも揃えてるのでいつかやります。楽しみなような怖いような。まあ、4G 実況すんならミルクエディアはやらんとね。やばいゲームだったと再認識できるぜ。おっと、ディア君疲労してるね。これは大チャンスだ。ディアブロスの疲労の弱体ぶりは相当なものです。一生ぼーっとしてます。腹下から腹を殴り放題です。もしかしたらこのまま終わるかもしれませんね。ああ、エキス切れてんのもったいねえなこれ。恐竜化もぶり返しちゃった。これプレイ中は勘違いしてたんだが、ディアは恐竜化で肉質が少し硬くなるね。全身マイナス5とありますね。白毛と弾かれる部位も出てきます。とりあえず赤白はキープしまして、出てくるのを待ちますか。先行動作も遅いから阻止しやすい。3色あれば SA で攻撃し続けるのがおすすめだな。それにしても、久々にディアッシュやったけどおもろい。体験クエも欲しくなってきた。そういえばこのクエ、ランスガンスでしたね。当時は武器目当てで拾ったはず。今となってはモンスターの方に価値を感じてます。アッシュやるなら単体でも良さそうですね。乱入だけ怖いんだけど、言うて小屋し罠先行、全部通るからね。手持ちにろくな風流剣クエがないから、いずれ探索しておきたいな。なんだか最近ディアクエ探索の話ばっかですね。ま、手持ちクエは大いに越したことないですが。疲労したディア君はかなりボコボコでした。恐竜化しても意外に治りませんでしたね。恐竜化は疲労しやすいが解除もしやすい。ガルレガあたりが極端な例だね。さあ、もう体力も残り少ないはずだ。進撃トイで火力をブースト。疲労は解けてますが、どうか。あと一撃だったんですね。18分ちょいで狩猟完了しました。ディアは7、8分で終わった計算か。久々だったけどだいぶ感触良かったね。恐竜化した黒ディアはこの光沢がかっこいいんだよな。前も言った気するけど。よく見たら紫がかってるんですよね。そりゃ紫にいたら同化するわけです。ではお待ちかねの報酬を見ていきましょう。槍のゴールが出たらそれはそれで面白いですが。なにこれ。いや本当に何これ。仮にも最高難度の報酬がレアなのゴミ詰まりって。ここまで渋いの久々に見ましたね。せっかくのディアだったのに。さてどうしましょうか。報酬がこれじゃあまりにも。なら、ちょっと息抜きにかわいそうな発掘使おうかな。これで適当にラーでもやって体験掘ろうぜ。あら綺麗なお色ですこと。我々的2大イケメンの一つ、青ムントですね。発光ありだとさらに輝きます。普段使ってる赤非発光とは印象変わりますね。これで性能もついてクリアな。最高倍率スロさんと惜しい武器ではあるんだがね。これはマルチ時代になんとか運用しようとして組んだ。麻痺があるから役立てるかと思ってね。ソロの今ではもう全く担いでいませんね。匠紫20なんで仕方ないんですけど。肝心の麻痺もソロ体験ではほぼ役立ちません。一応属性値は最高ですが。単純に手数が足りなくてあんま麻痺んないしね。単体クエでも続撃使って2回取れるかどうかだ。睡眠と違って麻痺はすぐ攻撃しないといけないから、紫が短いこの武器と相性悪いのよね。これが睡眠だったら解けたりもするのですが、なかなかうまくいかないもんですね。そんなわけですっかりボックスの肥やしです。次新しいセットに上書きされる運命。ただ、見た目だけは本物だ。戦闘中ですら目が行くレベルだよ。我々、全体的に発掘は青系が好きなんだが、こいつは別格だな。手持ちの赤ムントも悪くはないんですがね。やっぱり目を引くのはこちらです。染色機能でも欲しいところですが、色も抽選だからこその価値でもあります。人によっては色が理由でゴール掘り直すレベルだからね。ずっとカメラに映るし、意外に重要なんだよな。性能に見た目に色に、こだわればキリがないぜ。だから今でも 4G 続いてるってのもあるでしょうね。ほんと、この色のシステムは鋭いと思います。あ、なんかマヒッタは意外に早かったな。だけど、急に来たせいで全く活かせてないな。おとなしく頭に回ればよかった。ソロマヒはこの読めなさが嫌なんですよね。これで弱点が狙いやすいとかならいいんですが。この戦闘はだいたい10分ちょいで終わったんですけど、結局マヒったのはこの1回だけでした。麻痺のために続撃つけんのもバカらしいしな。睡眠ならこれもつける価値あるんだが。体験ソロで言えば、睡眠や爆破の方が使いやすい。下手したら毒のが生きるんじゃねえの。これも使ってればわかるんでしょうかね。感覚がないので何とも言えませぬ。さあ、それではあとはバッサリと行きましょう。もうめぼしい要素は紹介し終えました。見た目と麻痺、それだけ映せればよかったからな。出番があるだけありがたいと思ってくれや。しかしがぜん、いい見た目のが欲しくなってきた。そういう意味では担いでよかったかな。言うて1680だから最低限の火力はありますしね。スロットもちゃんと空いてるし。
マルチでたくさん担いだ記憶はありませんけど、多分そこそこ役立ってたはずです。マルチなら田村45人も勝手にしてくれそうだしね。蹴られたりした記憶はないわ。よーし、無事終了。10分切ろうと思ったけど切れなかったわ。でも、残り時間がなんだか感謝に溢れてました。これはこれでいいでしょう。ということでこちらも報酬を見ていきましょう。先ほどの反動でゴール武器が。出ませんでした。まあ、レア級の時点で察してたけどね。1728ありえるからちょっとだけ期待しちゃった。というわけでパート6は以上だ。やっぱり狩猟は話が早くていいぜ。ごくたまにやる自爆マラソンもいいですけどね。基本わかりをしていきましょう。それこそ、ディアーの体験でも回せれば熱いですけどね。だから青さんが出れば最高。この前原種に7時間かけたからちょっと怖いけどな。ラインナップは敵に拡張するとしよう。ほいじゃ、次の動画で。またね。